こんにちは、リラックス篠塚です。会社は経営者以上の器にはならないと、強く思ってます。なので、起業する前も、後も、自分でどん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 学習して、会社より早いスピードで、自分を成長させるような会社が、僕は生きていけるんじゃないかというふうに考えてます。でもし起業家予備軍の方がいたら、うちでですね、成長できる環境はあるというふうに思っているので、ぜひ、うちの門戸を叩いてもらって、チャレンジしてもらえたらなというふうに思ってます。ありがとうございます。